表会に向け眠り三幕出演者、子供から大人まで集まり、振り入れ、リハーサルが行われました。この幕開き、そして全員でのコーダが本番までに揃ってのリハーサルたった3回程度で仕上げます。まだ振り付けが入ってない子やちゃんと覚えてない子もいますが、本番に向けリハーサルを重ねていきます。通常レッスンもリハーサルも体が冷えていたり、寒い時以外は T シャツなどは脱がせて練習しております。この日は大人数が集まり、またハードに踊るシーンではないので、簡単なウォーミングアップだけでリハーサルをしたため、 T シャツなど着てるのを許可しております。眠れる森の美女第3幕、オーロラの結婚式。たくさんの客人が順に登場するシーンです。妖精、赤ずきん、白い猫、ブルーバード、親指姫など、いろんなおとぎ話の主人公たちも登場します。主役のオーロラ姫の登場。いつもご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、グッドボタン、コメントよろしくお願いします。